これが浜松で有名なビーフ 100% ハンバーグ。いざ。肉肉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 肉。ずっしり固めの肉は噛めば噛むほど旨味が溢れ出て食べ応え半端ない。ビーフシチューと一緒につけるのもうまいけど、オニオンソースで食べるのもうますぎる。